さあカレンちゃん、うん、SNS なんかで文章をたくさん書いていると思いますが、はい、漢字やひらがな、カタカナって使い分けたりする？もちろんやっぱり読む人がいるわけだから、はい、その人たちがどれがどれだかわからないように、いや、わからないようにするわかるように、かるようにあの、ね、ひらがなカタカナはやってるよ。あ、だから読みやすいように、うん、そうです、うん、使い分けてる、はい、ちなみに漢字とひらがなカタカナの3つのうち、うん、どれが好きとかある？もうダントツで漢字。あ、そうなんだそう、ダントツで漢字なの？うん、やっぱり日本人として生まれてきて、うん、日本として生まれてきて、あのやっぱり漢字っていうのは、うん、あの他の国じゃ学べないことだよね。まあ、ひらがなもそうだけどね。だからまあそういうことも含めて漢字の方がね、うん、他の国やってるけども。あ、そっか、でもまあそれは置いといて、置いとこう。とにかくやっぱり漢字が一番好きかな。漢字が好き、うん、あ、そうなんだ、うん、あ、授業の時間だ、はい、教室行きましょう。こんにちは。こんにちは。はい、今日はですね、はい、日本語が一番難しいと言われている部分があるんですけども、うん、書くことがとても難しい。日本語はひらがな、カタカナ、漢字、3つのやり方でそれを混ぜて書くんですね、はい、でこれはもう世界中で一番難しいだろうと言われている、はい、そういう言葉なんです、はい、で特に今日はですね、その中のカタカナについてお勉強したいと思います、うん、はい、はい、あの人の名前以外でカタカナで書くものってどんなものがあると思いますか？カタカナで書くもの、果物。例えば、例えば果物自体はそうだね、果物っていうのはまあ違うけどね。じゃあやめよう。何があるかな、まあ、でもあの食べるものは多いんじゃないかな、うん、あ、間違えちゃった。いや別にいいんだよ、食べ物多い。例えばパイナップル、うん、お、なるほど、パイナップル、ね、うん、あとジェリー、お、ジェリー。あとは何があるかな、うん、まあ、ほうれん草のほうれんまでは、あ、なるほどね、ほうれんとか。そうだね、ほうれんまではカタカナだね。本当だ、本当だ、本当だ、いいね、はい、もっともっともっともっ と, もっ と, もっ と, あとはやっぱりあの、うん、海外の名前、おうおうおう、あのフィリピンと か, あ、そっか、アメリ カ, アメリカ国の名前ね、そう、国の名前ね、うんうんうん、ウクライナ、ウクライナ、うん、まあ、そうだ、ね、そうですし、しカタカナと床の名前は違うし、床の名前床の名前あと何だろう、フローリングとか。でもフローリングとか、そうだ、フローリング、そうだ、そういうもの、タイルとかね、タイルとか、うん、コンクリートとか、ね、コンクリートもそうだね、はい、そうなんです、うん、犬の鳴き声とか、あ、ワンワン、うん、ニャンニャン、ニャンニャン、ピヨピヨ、ピヨピヨ、そうだね、ヒヨコね、ヒヨコ。ですね、はい、今カレンさんが出してくれたもの、一つは外来語、うん、これは例えばクッキーとかさ、うん、ね、それから外国の国の名前、うん、ウクライナとかフィリピンとか、そうですね、そういうのはカタカナで書きますね、はい、そういうの外来語って言いますね、はい、それからほうれん草のほうれん、はい、これは動植物なんですね。動植物、うん、だ最初に果物って言ったけど、うん、例えばリンゴとか、はい、みかんとか、はい、桃とか、うん、そういうのは漢字で書いてもいいけど、うん、カタカナで書く、そうです ね、うん、あと擬音語、これが犬の鳴き声とか、うん、はい、猫の鳴き声、はい、それからピヨピヨみたいな、はい、鳥の鳴き声、はい、そういうのは擬音語って言うんですね、はい、で外来語とか動植物とか擬音語はカタカナで書くことになってます。はい、例えばオウムさんっていうのはどうやって書くかな、うん、確かに僕もオウムという言葉、うん、はい先生、はい、そうですね、それがまあ普通だよ ね、 で、 ね、でもひらがなで書いたってまあいいかもしれない確かに、うん、まあまあ、それから漢字で書くとこんな字になる。なんだこれ、難しいね。
ってほしい。やめてほしい。オウム自身も知りませんでした。そんな感じなんだ。見たことない。これは難しいね。かっこいい。かっこいいですね。かっこいい。もしかけるなら。これかっこいい。かっこいい。もしかけるなら。もしかけるなら。あ、そうか。書くことがかっこいい。でもどうですか。この字が違ってて、やっぱり印象が違いますか。全然なんか、うん、これ真ん中だったら、うん、オウムさんってとてもじゃないけど読めない。あ、そう。一つのこれが単語なんか5つ五文字の単語みたいになっちゃうから。そうそうそうですそうです。なんかね。うん、ああそうか。無と佐の間が切れないんだ。こんにちはみたいな。そうそうそう。オウムさん。オウムさん。なるほどね。そうですね。なんか山とかそういうのもあるのかな。ああ、それもあります、ね。うん。オウムさん。オウムさん。これは？それは多分誰も読めないと思います。誰も読めないことはないけど、いや読めるんだよ。ほとんどでもこれはイントネーションの問題じゃないと。この漢字読める人は本当に数限られてきちゃうから、あの人のこと考えて書くんだったらそれはありえないと思ってます。読む人の気持ちのね。そうだよね。言葉っていうのは自分が知っててもあんまり難しいこと知ってても。相手が知らないとね、通じないもんね。だから相手が通じるような言葉を使わなくちゃいけない。そうだ。だからあんまこれ使わない方がいいのかもしれないけど、でも使われちゃうと、まあ、あーって思ってこんな感じ書くんだ。嬉しいですね。ちょっとなんか偉そうな感じ。そうだよね。でこれは優しそうっていうか、なんかもう普通の言葉になっちゃう。これだととっても普段のオウムさん。ね、一番分かりやすいのはやっぱ右だね、うん、そうだね。というふうに、まあ、いろんな書き方があるんだけど、はい、例えばこれは、まあ、カタカナだったでしょ、はい、例えば携帯ってのはどうすると思う。携帯、うん、携帯電話、うん、携帯持ってるっていうと割とカタカナで書くような気がします。そうですね、カタカナか漢字ですね。そうですね、ひらがなないよ ね、 でね、まあ、漢字で書くか、うん、それとも漢字が分かんなかったりするから、うん、携帯っつってこうカタカナで書いたりする。あの英語とかだとこうアルファベットだけの組み合わせでシンプルに言葉を書けるのに、うん、日本語ってなんかこう大変ですね。そう考えると。そうなんです。だからこれがあの日本語の難しさ、読むこと、そして書くことっていうのは日本語はとっても世界の中で一番難しいと言われてる、そういう言葉なんですね。でもそれを知ってるから僕たちはこの3例えばこの3つの違いがなんとなくわかるでしょ、うん、それから、こんにちはっていうのもひらがなで書かれてたら、うん、まあ普通のこんにちはだけど、これが例えばカタカナでこんにちはって書いてあったら、なんか外国の人が喋ってるみたいな感じがするでしょ、うん、でそういうことをこう使い分けることができるんですね、うん、そこが日本語のその書き方の知ってるその得、うん、だから僕らはそれ今から習わなくていいから、うん、ちょっといいかもしれない、うん、外国の人は大変ですけどね、うん、日本に生まれてよかったねって思います。はい、はい、じゃあ今日の授業はこの辺で終わります。ありがとうございました。さあカレンちゃん、はい、今日の授業のポイントは何だったと思いますか。総括してください。はい、漢字はむやみに使うな。難しいってこと？難しいかな、やっぱり